みなさんこんにちは、さとしです。今2020年1月17日の、午後2時48分です。で、今僕はミャンマーのヤンゴンにいるんですけど、今日もミャンマー最終日で、明日11時半ぐらいの飛行機でバンコクに戻ります。で、結局このヤンゴンが、最初マンダレーからヤンゴン着いて3日間は、39番通りの、別のホステルだったんですけど、その後3日間 P っていうところに行って、でまたヤンゴンに帰ってきて、最初4日ここの31番通りのスコットホステルを予約してて、4日まず泊まりました。で、ここは本当立地がいいので、ジャンクションシティっていう、僕がよく行くショッピングモールにももうすぐですし、スーレーパゴダにも近いですし、でスーレーパゴダに近いということは、そこからこう出てるバスで、アウミンガラバスステーションまで行けるとか、あと、明日飛行機で、バンコクに行くので、空港まで朝行くんですけど、その空港に行くバスもスーレーパゴダの近くから出てるので、もう本当立地はすごくいいんですよね。で、金額的には、最初3日泊まったホステルよりもちょっと高めにはなりますけど、やっぱり立地で選んだっていう感じですかね。で、最初4日間、初日が、まず朝食なしのプランで僕取ってしまってて、で通されたのが2人部屋だったんですね。2段ベッドがあって、2段ベッドの下がもう全然空いてないと言われたんですよ。で、2段ベッドの上になるけどっていうことで、下が空いたらすぐ移してくれるっていう話で、上で了承して、2段ベッドの上に、寝ることになったんですけど、通された部屋が2人部屋で、で、しかも、その2段ベッドの上の段がキングベッドだったんですよ。キングベッド。で、なんでかなと思ったんですけど、で、そこの部屋がなんか、プライベートルームみたいな言い方されたかな。で、多分こう、団体とかグループで来たり、家族で来られたりとかっていう方向けの部屋だったみたいなんですね。で、その2段ベッドの1段目は、シングルベッドが置いてあったんですけど、そのシングルベッドの周りに、ちょっとソファーみたいな感じの、クッション的なスペースが、あって、ちょっとシングルベッドだけど、ダブルベッドサイズ、下手したらキングベッドサイズぐらいのスペースはあるっていうベッドだったんですね。で、僕が、今寝泊まりしてるっていうか、寝てる上の段はもう本当キングベッドです。枕も2つあってみたいな。で、そこに通されまして、で1日目は、インド人の男性がいたんですね。顔もそこまで合わせないで、1日、泊まって、次の日には出て行かれたんですけど、なので2日目から、結局もうずっと1人だったんですね。で、最初4日間取ってて、残り5日間また延長して、アゴダで、インターネットで取り直して、トータル9日間今のホステルに泊まってます。で、その初日を除けば残り8日間はもうキングベッドに、2人部屋でキングベッドに、ずっと1人で泊まれたっていう、もうほぼほぼシングルルーム状態ですよね。すごく良かったです。ゆくゆくはこう、下のベッドで他のドミトリーに移すっていう話をされてたんですけど、結局、移ってとも言われないまま、そうですね、もう最終日を今迎えてます。で、今のところ誰も入ってくる気配もないので、今日も多分また一人でゆっくり休めるかなと思ってます。はい。で、ここのスコットホステルはもう本当おすすめで、まず近くに、さっき言ったようにジャンクションシティっていうショッピングモールがある、あとはスーレーパゴダにも近いっていうことは、バス停が近い、あとは、駅にも徒歩圏内だと思います。そうだ、バゴーに行ったんですね。バゴーというところに、ヤンゴンから2時間ぐらいバスでかかるところで、帰りは電車で帰ってきたんですけど、電車が3時間半かかったかな。で、駅に夜着いて、そこからでも歩いて
全然帰ってこれる距離です。はい、であとは KFC も近いし、あとはピザカンパニー近いし、あとまあコンビニもあるし、あとはそうだな、まあ、映画館も、まあ、ミャンマーの映画やってる映画館も近いし、うん、っていうことで、まあ、立地は本当僕は最高だと思います。まあ明日ヤンゴンを立ってバンコクに戻るんですけど、まあまた利用したいなと思います。はい。で朝食はまあ食パン、まあ、好きなだけ食べれる感じで、あとはコーンフレーク、まあ、ミルクボーイで。ちょっとすごい有名になったコーンフレーク、あとはまあオレンジジュース、ミルクがあって、あとはコーヒーもくれますね。コーヒーもおかわりできますし、なんでまあ朝食はそこまでまあ期待できないですけど、まあ、大概こうミャンマーのホテルとかホステルって朝食もほぼほぼついてる感じですね、うん、でまあないよりはマシだと思うんで。であとこのホステルが1階がレセプション兼カフェになってて、で、まあ、ホステルに泊まってる人は、まあ、もちろん下がこうシェアスペースみたいな感じになってるのかな。僕はいつもこうこの下でカフェで、まあ、こんな感じのテーブルでパソコンでなんかいろいろ作業してたんですけど、まあ、コンセントもそのテーブルについてるのですごい役に立ちました。あと Wi-Fi も、まあ、途中ちょこちょここう切れた時もあったかなと思ったんですけど、 Wi-Fi も結構早いと思います。なのでまあぜひよろしかったらこの31番通りのスコットホステル、まあ、利用されてみてもいいかなと思います。まあ Ago だとか、まあ、Booking.com で探せば出てくると思うので、で評価も結構いいんですよね。で日本人の人もよく見ましたし、あと昨日タイ人もいましたし、あと西洋人系ですね、白人の方とかも結構いましたし、中国系の方もいましたし、結構いろんな国籍の方が来られてるのかなと思います。はい、ということで今日最終日、まあ、ちょっと、まあ、このホステルに関してちょっと話をしてみました。はい、それでは、最後まで動画をご覧いただいてありがとうございます。もしよろしかったら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。